瀬戸康史の動画。はい、ということで、私の今はこの ZOZO T シャツとハーフパンツを着た普通のこのファッションから、今回の ZOZO タウンの綺麗な爽やかなコーディネートにチェンジしますよ。いきますよ。いきますよ。せーの、どうですか。上はちょっと置いといて、靴なんだけど、このローファー、私履けませんでした。うん、サイズがちょっとこれなんか書いてないから分かんないんだけど、足が全く入れませんでした。うん、靴下を履いて試したんだけど、それでもちょっと入んなくて、これダメです。これは返品、もうサイズが合わないんで、よかったんだけど返品です。これは、うん、入んなかった。こういうこともあるんだな。だから仕方なく今このもう一方の革靴こう履いたんだけど、俺ね、もうちょっとこれはちょっと嫌だね。俺このブツブツがついてるさ、感じの、まあ俺の感じではないね。これは藤井さんどう思いますか。この服装に革靴っていうのは可愛いと思うけど、うん、やっぱローファーだよね。ローファーの方が可愛い。ローファーの方が良かった。ただじゃあこれで普段、まあ藤井さんとどっかお出かけしましょうとかね、その辺の喫茶店行きましょうみたいな時に、じゃあこのローファーが履けたとしてもね、これ履くかっていうと履かないと思う。これは暑いから。で、何履くかっていうと、暑いというか、もう俺が普段さ、履いてる、このね、こちら私、これなんて言うんだっけ、金ちょ、もう履いてるから汚いけど、金のサンダルを履いてるんだけど、これをこうやってね、ちょっとまあ全部履かないけど、まあこれちょっと海スタイルみたいな、海行くんですかみたいな、ね、感じでね、いいよね。はい、あとはやっぱね、これ強いね、こいつね。一番最初に入れてくれたこのアディダスのこのホワイトのこのシューズ、これがね、非常にこうやっぱりどんなものにでも合うというか、爽やかさがねめちゃめちゃ出るから。あとね、柔らかいんだよこれ、めっちゃ履きやすいの、ふにゃふにゃで、めっちゃ可愛くない。可愛い、可愛いよね。いや、これかな。いいやん、ね、え、どうしてさ、いいよね、うん、これの上、これ変かな。いや、いいんじゃない。これ着てみようか。いや、俺がね、こうよくやっぱ出てくるね、これいつも着ちゃうやつみたいな、瀬戸いつも着てんなって言われるのが嫌だから、ちょ、逆に避けなきゃなって思ってるぐらいのこのジャケットね、これをこう着ると、おお、しぜんさん、こう、しぜんさん、こう来たから、もうこう、ヒップホップバリのこう、グーグー来た、今。これいいよね。まあ、これでなんか次さ、もう次の社員総会でもこれでいいかもしれない、これ。ね。もうちょっと暑い時期とかだったらさ。これいいね。やっぱこのさ、このジャケットめっちゃおすすめ。なんかその、ZOZO タウンでもうこれ、おすすめ、お任せ定期便とかじゃなくて、普通にこれおすすめだから、マジで、いいよ、買った方がいいと思うよ、これ。いいの来ちゃった。ただね、暑い。もうねこれからの時期ね、暑いから。あ、でもこれめっちゃオシャレボーイじゃん。よーすがダメ。じゃあなんて言ったらいいのこれ。でも例えばさ、サンダーミジェイソールブラザーズがよーすって言ったら、それもかっこいいじゃん。それはかっこいいんじゃない。じゃあダメじゃねえかい。俺おなよーすって言ってるだけなのに、サンダーミがよーすって言ったら、それかっこいいんでしょ。それ片手ここじゃないでしょ。ここ違うの、こうじゃない。なんでピースなの。でもかっこいいじゃん。他にちょっとなんか着てほしいのある？全部ちょっと着られないけど。似てるからね。そうだよね。長いチノパン履いたところでね、長いチノパン履いてみればいいかもしれない。じゃあ行きます。長いチノパンにチェンジします。行きます。せーの、ドン。はい、どうですか。うん、いいよね。伸びる、伸び、めっちゃ伸びる感じはないけど、うん、ちょい伸びだね。でもまあさっきのハーフパンツの方がさ、ちょっと夏っぽくてよかったよね。うん、ちなみにこれ脱ぐと、いや、いいと思う、これ。あ、でも脱ぐとちょうどいいかな。うん、これ今の季節はこれぐらいだと思う。ほんとだから、7月8月の真夏になったらこれ無理だけど。あ、でもこれもいいね。うん、やっぱこのシャツかわいいよね。かわいい、このシャツいいね。
いい。このシャツ買いだ。だから何を買うかも決めていかなきゃいけないね。このシャツ買い。で、下のゾゾシャツも買い。ハーフパンツ買い。ハーフパンツは買い。これは、うん、?2 万円します、これ。2万円か。ということで、あと2枚この T シャツがあるんで、これ1個ずつちょっと着ていきたいと思います。じゃあまずは、白 T からいきます。せーの。だからあれだよね、俺ってさ、あの柄の T シャツばっかり持ってて、そのが無地の T シャツっていうのはないんだよね、ちゃんとそれ1枚で着れる、まあ、そういうのにいいかもしれない、これ無地 T でちゃんとごつくて、この1枚だけでこう何成立させられるっていう意味ではいいと思う、このごつさ。ちょ、ハーフパンツに戻し、ハーフパンツに戻ります、せーの、はい、うんうん、いいね、ちょっとなんかダボっと感があってどうですか、ね、いいじゃないですか、これで。じゃあ次黒手いきます、せーの、はいはい、どうですか、うーん、こっち行った方がいい、なんかちょっとどっちもダボっとしてる感じだよね、うん、痩せたんじゃない、生地がね、あのこれはサラサラ生地というか汗をなんか吸い取ってくれる感じの伸びる、このビヨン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 伸びる生地 で後ろもね、わかるこれ、なんか線入ってるの、うん、わかる、線が入ってるね、ちょっとなんかファッション性がこうあるみたいな、だ本当に無地で1枚でこう成立するように、ここにポケットつけたりとか、後ろになんか縫い目があったりとか、そういうところでこう遊んでるっていう、そういうシャツですね。でも黒もいいね、うん、うん、でこのやっぱハーフパンツクッソ便利だから、これからの時期俺こればっかり履くと思う。ということで、また絶対長々とやっちゃってると思うんで、この辺でじゃあまとめ、瀬戸康史の動画、はい、ということでまとめでございます、今回入ってたのは、このハーフパンツ、そしてこの長いチノパン、そして上は、ZOZO の白 T シャツと、白の可愛いこのシャツね、そしてこの黒 T と白 T、 そして革靴2つが入ってました。結構点数は多かったです。で、私は結局何を買うのかというと、この ZOZO の白 T、 この可愛い白シャツ買います、でこれハーフパンツ買います、この長いチノパンはちょっとまあかっこいいとは思うけど、ちょっと暑苦しいかなと思って出番が少ないと思うんで買いません。そしてこのローファー、足が入んなかったので買いません、革靴ももう私普通に茶色の革靴も持ってるし、わざわざこれをちょっと買う必要性もないのでこれも買いません。でこの白シャツ、この白シャツを、ね、買います、はい。ということで買わなかったのはこの革靴2つとこの長いチノパンだけ、返品することにします。ということで、今回のテーマはリラックス感ということでしたけど、しずえさんとしてはちょっと俺今黒着ちゃってるけどどうですか、あ、ちょっと白に戻していい、あ、ちょっと待って、はい、せーの、はい、なんか似てるのが多かった、そうだよね、なんか、うん、驚きがあんまなかったね、あ、そう、うん、あ、こういう前のね、前回前々回は、あ、こういうのはこんな感じになっちゃうんだみたいな、ちょっと俺テンション上がって、うお、かわいいじゃんみたいなのになってたけど、今回はおしゃれだけどちょっと驚きが少なかったかなっていう感じかな、無難だね、うん、でもまあ難しいとは思いますよ、そのこれからもう暑い季節だから、じゃあこれ以外に、ね、何のファッションがあるんですかってなると思うんだよね。気になるのは、はい、どういう意図で靴が2足と、ああそうだよね、似た T シャツ、うん、そうだね、まあ T シャツは、うん、着回しか、うん、だから靴も多分なんか趣味があるからとりあえず2足入れたみたいな、でもなんかこう何とりあえずいっぱい入れといて選んでみたいなスタイルは俺ちょっと正直好きじゃない。それだったら買い物を、それだったらなんか自分でさ迷ってるのと同じだから、そのなんつうのもうこ決めつけてほしいよね。俺はファッションが分かんない人にこれを着ろと、お前はこれでいいんだっていう、そういうこう押し付けてほしいんだよね。だからこれを2つ入れてさ、お好きな方をどうぞとかだともうちょっと違うから、それは意味が、だからもうお任せだから、俺お任せしたいわけっていう意味では、やっぱりこのいっぱい入れとくんでこうなんか着てねみたいなのはちょっと違うんだよね、うん、だからまあ
ね、ちょっと手厳しい意見かもしれないけれども、ちょっとまあ3回目ね、前回前々回よりはちょっとうん普通っていうか無難な感じだったかなという印象でございます。はい、ということで長々と皆さん動画視聴していただきありがとうございました。また次回ちょいつ定期便だけど不定期だからいつ来るか分かんないけれども、次また次回もお楽しみにということで、また会いましょう。じゃあのー